ジョス、皆さんお久しぶりです。カリスマソロギター講師高尾です。今日はね、言わずと知れた猫の恩返しの主題歌風になるをやっていきたいと思います。もう久しく風邪ひいてないですね、僕ね。じゃあ早速やっていきましょう。まずこの曲弾くにあたってカポダストこれを5フレットにつけてください。チューニングは普通のチューニングで OK です。まず最初の小節、そして次の小節はこれ普通のストロークです。まずは C のコード。で、C 行くときはこれ親指で6弦に軽く触れて音を止めてあげる。で、次 D7 です。で、この時5弦は弾かないように気をつけてください。で、こんな感じ。で、次が G。で、ここのストロークのパターンはいわゆるまあ一般的なシンコペーションのリズムってやつ。めっちゃよく聞くやつ。もうこれ弾けたら9割ぐらいの曲歌えんじゃねえかっていうぐらいの普通のストロークのパターンです。で、どうやってるかって言ったら、普通のダウンアップダウンアップタッパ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 、動きはこれなんです。で、どこか特定のところを空振りするって感じです。んの時に空振りしてます。よく聞いてみてください。タウンパタウンパタタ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 、動きはタタタタこれなんですけど、タウンタタウンタタタってな感じ。タウンタタタタタタっていうリズムです。もうこれ弾けたらもういろんな曲弾けるんで、ぜひぜひここでマスターしてください。で、3小節目は一発ダウンのストローク入れます。そしたらここからメロディーがいよいよ始まってきます。これ薬指は6弦3フレット押さえたまんまにしててください。で、そのまままず解放で、中指で4弦の2で、3弦の2も中指ってな感じです。この間はさっきも言ったように薬指は押さえたまま。で、次の小節もこれ G なので、これ薬指は押さえたまんまです。で、2弦の解放から入ります。もう解放の指は、解放の指というか解放の弦はいちいち言っていかないんでね、頑張ってついてきてくださいね。まず次の2弦の3は小指、3弦の2は中指、一旦全部離します。中指、薬指、次 C のコード普通に押さえます。で、次の2弦の解放の時にこの人差し指を離す。最後の3弦の2はこれ中指を使って押さえます。で、それ以外の指を離す。で、そのまま中指で次下がるときに1フレットに行くのに人差し指を使ってまた中指戻ります。で、次 Bm7 というコード、普通こういうバレーコード使うんですけど、この時はバレーコード使いません、まず人差し指と薬指で押さえる。で、次の4弦の4フレットちょっと難しいんですが、小指で押さえます。で、3弦の2は中指、これ人差し指押さえたままですよ。中指、まあ押さえたままですね。で、離す。で、一旦全部離す。人差し指、薬指、で、また C のコード。で、最後の音になったら離す。で、ここは D のコード。こんな感じ。で、次の、フレーズ、また同じですね。中指、中指、で、薬指で、ベース。これ、ベース、だいたい1小節続いてるんで、1小節押さえたままです。小指、中指、全部離す。中指、薬指、C のコード。で、人差し指離して、中指で、3弦の2。中指、人差し指、中指。で、バレーコードじゃない Bm7。ここで一旦離す。中指、6弦の3で G のベース押さえたまま、人差し指、中指、C なんですけど、これ中指押さえなくていいです。人差し指、離す、中指、人差し指、で、また人差し指、小指、人差し指、小指、人差し指、
で、この薬指となりの6弦3フレットに引っ越して中指、中指、全部離す、中指、離す、では離したまま中指、人差し指、中指、そのまま中指押さえたまま中指、人差し指、一旦全部離して薬指、中指、はい、ってな感じで、ここからがサビです。いよいよ人差し指、人差し指、小指で薬指でベース、これはまた押さえたまま人差し指、人差し指、小指で小指押さえたままですよ。人差し指、中指で、ここ薬指です。で、人差し指でベースで、薬指離して中指、C のコードだけれども中指押さえないやつ、人差し指離して中指、中指も離す、で、ベースをすかさず6弦の3隣に引っ越して人差し指で2弦の1、これ前の小節とベースの位置が変わっただけで同じです、ほとんど。で、次の小節は、3弦の2を中指で押さえます。人差し指で、薬指で2弦の3で、ここからもう一回サビ、ほぼほぼ同じフレーズです。人差し指、人差し指、小指、薬指が合流、人差し指、人差し指、小指で、小指、そのまま小指で人差し指、中指、一旦離す、薬指、人差し指がベースで合流、で、C の中指押さえないやつ、人差し指離して中指、中指も離す、さっきと一緒でベースが6弦3フレットに移っただけのそのまんまの形、人差し指離す、中指、中指も離す、中指、人差し指、中指で、次が C のコード普通に押さえます。で、リズムがタンタタンタタタタンですね。で、普通に C ストロークします。で、最後は、2弦の1フレット、まあ、押さえたまんまでピッキングして、最後 G のコードを、まあ、1弦以外弾くって感じ、こんな感じですってな感じです。まあね、もしこれでは短いなって思ったら、最後の方、まあ、41から弾くと、最後これ G にします。で、またっていうような感じで冒頭に戻るっていう、こういうやり方をすれば、まあ、2周分2コーラス弾くことができますってな感じです。まあ、ちょっと駆け足だったんですけれども、ちょっと何言ってるか追いつけねえよっていう人はですね、まあ、動画なんでちょっと戻ったりとか 0.75 倍速とかで弾いてみてください。で、これもし、あ、なんてことない、簡単に結構弾けちゃうわっていう人は、一個気をつけてほしいところがあるんですよ。まあ僕、他の動画でもよく言ってるんですけど、それは、開放弦のベースをミュートする。まあこれね、本当にギター始めたばかりですとか、この曲ちょっと難しいですっていう人は、まあちょっと無視していただいていいです。もうこんなんへっちゃらだよ、なんでこれ、みたいな人は、聞いてください。どういうところで使うかというとですね、そうですね。例えば9から10小節目ですね。こことか。この時に6弦の開放の音を止めてるんですよ。これもミュートって言います。なぜこれをやっているかというと、これ6弦のこの何も押さえないやつって、弾いてたらそのままずーっと音鳴っちゃってるんですよ。だから、わかりますかね、もうこういうことが発生したんですね。なんかちょっとこう音が濁っちゃう。なので、こういうところ気をつけてください。もうこれ全部です、開放のベースが出てきたら要注意です。特に気をつけていただきたいのは26から27ですね。ここ
ここ結構難しいんですよ。4弦ピッキングする前にこの親指のこの辺使って僕はミュートしてます。これね、これミュートしなかったらこう濁っちゃうんです。これはね、汚ねえんですね、正直。もうなんかこう混ざって音が濁っちゃう。もう例えるならもう牛乳飲んだ後のコップ洗わずに麦茶飲むみたいな、もうそういうちょっとうえってなる感じなんで、これは一回洗ってください。音止めてください。そうするともう1ランク2ランクいや3ランクぐらいいい演奏になります。最初弾きにくいな、弾きづらいな、難しいなって人はテンポ落としてください。これぐらいでもいいですよね。こうほのぼのしてていいと思うんで、まあ、とにかくゆっくり、いきなりこの124っていうテンポから始めずにもっともっとゆっくり弾いてみてください。というわけでいかがだったでしょうか。本日は猫の恩返しの主題歌風になるでございました。まあこの曲とにかくゆっくりのテンポで練習してみてください。そしたらきっと弾けるようになります。もしね、わかんないことがあったら下のコメント欄まで質問をお寄せください。そしてこの動画もしよかったっていう方はですね、必ずグッドボタンとチャンネル登録を押しといてください。というわけで皆さんギター楽しんでいきましょう。ありがとうございました。